るんですか？何も気にしないで。コーヒーだけお願いしてもいい？ね。わかりました。コーヒーお待たせしました。かなり疑ってますね。今おとなしくしといた方が。ちょっと来て。最近僕はついている。生まれて初めて彼女ができたんだ。彼女は同じ町の女子校に通う同じ年の子。そしてついに僕は童貞とおさらばした。今日も学校が終わったら彼女の家に。だよ、しっかり危ないだろ。好きだらけなのが悪いんだよ。これは同い年の幼馴染光。今の僕の唯一の悩みがただこの女によく泣かされていた。なんだよ、言い返してこねえのかよ。え？ああ、何ニヤニヤしてんの？キモいんだけど。別にいいだろ。何？なんかいいことでもあった？教えねえよ。教えてくれてもいいじゃん。何？彼女でもできた？ちょっとうるせえな、やめろよ。お前みたいなダサいやつ彼女なんて一生できねえだろうな。